Okay. There you go. That's a pretty sweet opening. Oh my goodness. I swear all PS4 game makers think we have 2020 vision. Alright, let's get up here. I'm gonna do more on tips. Normal, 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 normal. Any game on? Yeah. Keep it off. Subtitles, yes please. Gore. Yeah, normal. Change styles. Screen gradient. Screen brightness. Okay. Settings are good. That is a sweet ass tattoo. Okay. Okay, pause for 1 second while I go get my dinner out of the microwave. Having a steak taco rice tonight, and my steak taco will be meeting Los Calientes because hot sauces. My partner got me into hot sauces. You can check out my YouTube channel to see us trying various hot sauces, including our perhaps insane, but we did it anyway. 12 sauce lineup. Going and increasing levels of heat on bits of chicken tender. User Dave's the same, Collectonian on YouTube. I also do export all my Twitch videos there so they don't get lost to the ages of time. Normal. Fuck it. Fate of a Kinslayer. Now, if I remember right, this is a remaster of the PS3 version. I got the digital version when it was free, because damn right I did if I want to try the series. That is pretty rain. Okay, I'm sorry. That is some pretty rain.
own. My understanding is Japanese police officers don't have guns, though I don't know if they're available, like if they need them. But they typically don't carry guns. Just as a note. Aniki. Sumimasen, hontou. Konna toritate ni debatte morau natte. 気にするなって言ったろ、シンジ。はい。Purple! Senji Tanaka. Kazuma Kiro. Our hero. どこのやつらなんだ、その取り立て相手は。すぐ近くの町金です。もともとは他の組から金借りてたんです。ところが金利すらまともに払わねえ。で、手に負えなくなっちまって、うちに債権回収の依頼が。そうなのか。で、いくら回収するんだ。2億です。取り判って約束になってますから。 うちには1億入ってきます。そりゃ気合入るわ。よし、行くか。お、兄貴、また新しい風俗店ができてますよ。お前相変わらずそっちの遊びにハマってんのか。<笑>兄貴もたまにはどうです。いい店紹介しますよ。おっと。 取り立てが終わったら飯でもどうですか。悪いな、今夜は。あ、そうだ、セレナに行くって言ってましたね。ああ、飯はまた今度な。兄貴、こっちです。Pressure-sensitive walking. Damn, you move too fucking slow. Run, motherfucker, run! Tsukimashita, aniki. Koko no 5階 desu. Yoshi, hairou. He's actually saying big brother, not sir. Sorry, Japanese language. The little bit I know is an old one. 夜遅くに悪いな。堂島組の桐生だ。いや、まさか桐生さんが直々に。要件は昨日、うちの若いのが伝えたはずだ。明日まで待ってください。お願いします。夜逃げの準備しながら言われても説得力がねえな。 それにできねえ約束はするもんじゃねえ。すみません、でもそこをなんとか。おい、いい加減にしろや。殺すんですか。何、堂島組って。いや、回収や殺しばかりやってるところじゃないですか。金払わない奴は見せしめにされる。皆そう言いますよ。あのな、 そんなの金払わねえやつらがあることないこと言ってるだけだ。金は払えないって言ってんだ。ならやるしかねえだろうがよ。 That seems like a dumb fuck response, but okay. If you don't want to die. Press okay. Triangle to deliver finishing throw.
Hey, I owe money. I'm gonna skip down, dummies. Okay. Aniki, arigatou gozaimashita. Demo, kore de tsui ni Kiryu gumi no tachiage desu ne. Kazama no oyasu-san mo itte mashita. Aniki ni nara anshin shite kumi makaseraleru tte. まだ決まったわけじゃない。あんまりはしゃぐなよ。はい。そういえばこの後セレナで錦の叔父と会うんですよね。今日は裏口からしか入れないみたいですよ。天下一通りの小道入って奥の階段2階です。分かってる。俺しばらく札の連中が来ないようにここで見張っておきます。半分の1億円は 後で依頼先に俺が届けておきます。安心してください。セレナなら天下一通りの小道入って奥の階段2階です。 So he said he's gonna hold on to the money, but he's walking off of it. So <笑>何やっちゃおら。ああ、お前どこの組のもんや。うん、すまん。すまんで済むかボケ。
Ah, guard, thank you! Guard is always nice, thing, you know. お前見とったで。キリュウちゃん、兄貴、キリュウって、あの、そうや、堂島の竜、キリュウカズマちゃんや。お久しぶりです、真島の兄さん。よせよせ、お前組立ち上げるって話やないか。 そうや、そこの店やったな。お前の馴染みがいるっちゅうのはえらいええ女らしいの。みんな言うとるで、一度あんな女こましてみたいってね。それよりコナをどないしようか。すんません、まさかキリュウさんと。いや、いいんだ。甘いな、キリュウちゃん。 甘々や。けじめはしっかりつけんと。まだまだ行くで。はあ、何その辺で。お前のためにやっとんのやろが。もう十分ですから。ほう、 まええわ、お前もこう思ったらこれくらい厳しくしつけせなあかんで。言うで。はい、覚えておきます。でも、ああ、でも何や。俺は俺のやり方でやらせてもらいます。ふん、どんなやり方でやるっちゅんや。 俺はちゃんと筋が通ったやり方を貫きます。何や、踊れは俺に喧嘩売っとんのか。ええー、やろ、いっちゃっとるか。
いえ、兄さんとここで喧嘩をする理由はありません。筋が通らねえ。よっしゃ、これで俺と喧嘩する理由はできたな。俺が兄さんをムカつかせたんなら謝ります。なんやと？根性あんねやったら殴り返してくけ。これで気は済みましたか？その強がりどこまで続くかの。アホくさ。筋通すなんぞ言うて無理しとるだけやねんか。痩せ我慢ちゅうやつや。世の中筋の通らんことばっかりや。そんな意地張っとったら体が持たんで。どう取ってもらっても構いません。ですが俺は自分の考えを変えるつもりはありません。何があってもか。ええ。ふん。お前のその覚悟見届けさせてもらうで。四六時中ずーっとね。何？でももし筋が通っとったら俺との喧嘩買うてくれるか。その時になってみないと。よっしゃ。 That's weird. ほなどないしてお前をマジにしたるか早速作戦会議せな。行くでお前ら。へえ。ほなまたな、キュルちゃん。楽しみにしとってや。 This dude is fucking weird. ワクワクするで。 It's like a Joker-like character. Can I see? あと少しで兄貴にやられるとこでした。キュウのお辞儀ありがとうございました。もう大丈夫なのか？はい、いつも真島の兄貴に鍛えられてますから。あれ、桐生さん、ここの奥に用事じゃなかったんですか？This perspective makes me slightly dizzy. Okay. Where the? Guess just here. 相変わらず静かだな。あなたたちがいちゃ怖くて飲めないでしょ、普通のお客さん。だから今日は貸し切り。レーナ、ユミは今買い出しに行ってるの。どうせまた腹減ったとか言い出すんでしょ。違いね。どうなんだ、気流組の立ち上げは。まだ決まったわけじゃない。組長が決めることだ。組長も嫌とは言えねえよ。風間の親父がもうその気なんだ。堂島組はあの人で持ってるようなもんだからな。そこ行くと堂島組長は昔の自慢とメンツの話しかできやしねえ。控えろ、錦。またおめえに先越されちまったか。なあ錦、お前妹はどうなんだ？
来月もう一度手術だ。多分次で最後になる。最後？体が持たないそうだ。これでダメならもう。そうか。あ、来てたのね。ユミ。ちょっと、もう酔ってるの？私も入れなさい。どうぞご遠慮なく。ごめんね、気持ちだけもらっとく。あら、こりゃユミちゃんに振られちゃったかな。ごめんね。おい、俺らだってお客さんだぞ。ごめんごめん、最近よく来てくれるお客さんなの。いつものでいい？おう。例のしのぎ、うまくいきそうか？え？ああ、裏カジノか。イカ様やって固いから金をむしるのはどうも性に合わねっつうか。何言ってんだ、自分の組持てるかどうかの正念場だぞ。ここでドーンと稼げば間違いなしだ。堂島組内気流組、天下の登場界の三次団体だ。迷ってんじゃねえよ。俺は一応射程頭補佐だぞ。今でも十分立派なもんだろうが。相変わらずだなお前は。射程頭補佐だなんて名ばかり。邪険にされることもねえが、かといって出世の本筋でもねえっつう微妙な立ち位置だ。そんなお前が風間のおやすさんの後押しでようやく掴んだチャンスなんだ。死に物狂いで物にしなかったら意味ねえぞ。このまま行ったら一生飼い殺しだ。極道であるからにはやっぱり自分の組を持ってこそだろう。違うか？そうだな。お待ちどうさま。ねえねえ、さっきお客さんと偶然誕生日の話題になったんだけど、今度ユミちゃんの誕生日でしょ？二人はちゃんと準備してあるの？プレゼント。え？ああ、そういえばもうそんな時期か。バッカ、お前忘れてたのかよ。いや、最近忙しかったからさ。そういう錦山君はもう何か用意してるの？もちろん、ユミに似合いそうなピンクダイヤのネックレス。まあ、なんだか高そうね。まあな、何ヶ月も前から予約していてやっと手に入ったんだ。実は今日渡そうと思ってちゃんと準備してあるよ。あら、そうだったの。それじゃあパーティーしましょうよ。お、それならいいケーキ屋知ってるから俺買ってくるよ。本当？助かるわ。お願いね。キリュウちゃんはどうするの？なあ、また今度ってわけにはいかねえか。そんなのダメよ。まだ間に合うから今すぐ用意したら？そんな急に言われてもな。ねえ、それじゃあ指輪なんてどう？え？指輪か。いいんじゃねえの？さすがレイナ、無難なチョイスだ。それはどうも。どんな指輪がいいんだろうな。それくらい自分で考えろよ。俺は手伝わねえからな。そう難しく考えなくても、気持ちがこもってれば何でもいいのよ。You're a big bad Yakuza guy, go buy a ring.
ダメだ。女の好みなんてさっぱりわからねえ。もうしょうがないわね。あ、それじゃあ、あれなんてどう？あれって？フランスの有名なブランドの指輪なんてどう？新作が出たばっかりなんだけど、女の子にすごく人気なのよ。この前ユミちゃんと一緒に雑誌見てたら、彼女も欲しいって言ってたわ。ほう。ねえ、それにしてみたら？そうだな。よし、それにしよう。A very long setup here and jumping times, but now I got my dinner. Okay, so I need to go to La Marche on Shoya Street. From the pause menu or at phones and items. Alright, so let's see. Pause menu. Okay. We have a Gradiel buy ring. I can buy the La Marche. Inventory. Equipment. Not there. Completion list. Okay. Sub stories. Notebook. Oh my god, there's a shit ton of stuff in here. Okay. Characters. Childhood friend, okay. And then save it. Okay. Touchpad. Ah, thank you, map. Even better! Street names! Thank you! That's the pawn shop. That is the family office. That is the financial. That is not available. And there is our Target. Alright. So, and my taco got hard as a rock. Just throwing all into people because I'm an asshole.
いらっしゃいませ。何かお探しですか？ああ、その…なんか女物の指輪でフランス製のやつが人気だって聞いたんだが。ああ、それならこちらでございます。ほう、これが。今非常に人気でして、こちらが最後の一品なんですよ。今を逃すと次回入荷はいつになるか。よし、これをくれ。かしこまりました。贈り物でよろしかったでしょうか？ああ、その誕生日プレゼントにな。それでしたらサービスでお相手のお名前を刻印することもできますが。それじゃあユミって入れてもらえるか？はい、受けたまわりました。だよ、うん、Motherfuck! That's a shit ton of money. Also, the fastest engraving servers I've ever seen. If he's gonna push everybody out of the way anyway and fucking Ooh. Run. Otto, go me and you. You must have been a fucking yakuza with you. Okay. Well, where did he go then? Oi, Oni-san, uchi de asonde.
across the street. もしかしてあなたもすられたんですか？ああ、ひょっとしてあんた？ええ、私もすられてしまいました。あのすり師は隠れるのが上手で、なかなか見つからないんですよ。路地の隙間とか、自販機の裏とか。そうなるか。さっきそこの路地から天下一通りの裏路地へ走っていくのは見えたのですが、それっきりで。なるほどな。だがどこに隠れていようが、絶対に探し出して取り返してやるぜ。もしも見つけたら私の敵も取ってください。わかった。Thank you. Okay, so Tanachi, that's Naguchi-an, Namaguchi-an. Otto! Oh! おい、お前。盗んだ指輪を返せ。バレたか。おい、ちょっと待て。逃げ足の速いやつ。あ、財布がない。あの男スリだったのか。ようやく見つけたぞ。指輪を返せ。くそ、また見つかったか。おっと、そう何度も逃がさねえぜ。まさかここまで俺を追い詰めるやつがいるとは。まあよいわ。ん？何笑ってんだ。指輪を返して欲しければ、一子相伝の暗殺権を受け継いだこのわしを倒してからにしろ。Besides the dragon of golden style, Kiryu is proficient in three other styles, each with unique characteristics: brawler, rush, and speed.Yeah!
Okay, that's fucking ridiculous. He picked up a fucking motorcycle. すいませんでした。 もう暗殺拳はやめます。 スリをやめろ。 さあ、 俺から盗んだ指輪を返してもらおうか。 それが、 もう手元にないんです。 何？ どこへやったんだ？ ちょっと前に、 質屋で金に変えちまいました。 ふざけるな！ 今すぐ買い戻してこい！ その、 言いにくいんですが、 その金も宝くじ買うのに使っちゃいまして。 なんだと？ 当たってればいいんですがね。 結果がわかるのはもっと先のことで。 He gets tired eventually. Okay, good to know. その指は俺のなんだ。はい？盗まれたんだよ。元々は俺のなんだ。だから返してくれ。ああ、いるんですよね、たまに。そうやって騙し取ろうとする詐欺師が。違う、信じてくれ。本当に俺のなんだ。ヤクザの言うことなんか信じられるか。 兄貴じゃないっすか。シンジ、こんなとこで奇遇っすね。兄貴もそうっすか。シンジ、ちょうどいいところで出会った。何も聞かずに金を貸してくれ。え？あ、はい、別に構いませんけど。兄貴が金に困ってるなんてよっぽどっすね。そんなに高級な店行こうとしてるんですか。 すまんが、時間がない。急いでくれ。あ、はい。オンに切る。今度、感想を聞かせてくださいね。
さっきと値段が違うじゃねえか。またあんたか。悪いけど値上げしたんだよ。なんせ人気の品だからね。頼む。これが最後の品だったんだ。だからよそで買い直すこともできねえ。うちなら買えるよ。お金さえあればね。そうだ。指輪が俺のもんだって確かめる方法がある。本物なら弓って掘ってあるはずだ。何を言ってもダメったらダメ。とにかく欲しかったらお金用意してきてよ。くそ。シンジ。あれ兄貴、早くないっすか。ショートだったんすか。シンジ、すまん。また金を貸してくれ。もう一回行かなきゃならなくなっちまった。兄貴、そんなにハマっちゃったんすか。頼む。詳しいことを話してる暇がない。他の奴に取られちまうかもしれねえんだ。ああ、そうっすよね。わかりました。すまん。レレン。よし、俺も負けてらんねえ。今日はオールではしごするか。Anyone want to bet he raised the price again? Or he sold it. 指輪か。ない。さっきまであったのに。まさかもう誰かが買っていっちまったっていうのか。あ、あんた、やっぱり来たんだね。おい、ここにあった指輪どうしたんだ。そんなに慌てなくても大丈夫だよ。ちゃんと取り置いてあるからさ。本当か。いや、あんたがとっても真剣な表情してたからさ、気になっちゃって。それでちゃんと指輪を調べたら、あんたが言った通り名前が刻印されてるじゃないか。だから盗まれたものだっていうあんたの話信じますよ。そうか。とにかくそれを売ってくれ。ああ、お代は結構です。盗品と分かったのに売買したらこっちも罪になっちまいますから。それにこういう仕事してるといろんな人を見るけど、やっぱり物を大事にしてくれる人の手に渡ってほしいんですよ。All that bullshit. ありがとう。大事にしてくれるさ、きっとな。That's a bad ring. Yumi-chan, お誕生日おめでとう。おめでとう、Yumi。おめでとう。みんなありがとう。ほら、Yumi、プレゼントだ。なになに、開けてもいい？もちろん。うわー、すごい。いいのこれ、本当にもらっちゃって。当たり前だろ。あの、ユミん、実はその俺からもプレゼントがあるんだが。本当にありがとう。そのこれなんだ。
指輪、カズマが私に。おいおい、なんだよそのダッセー指輪。安っちいデザインだな。ほら、そういうこと言わないの。ああ、私の名前が彫ってある。余計だったか。ううん、そんなことない。ありがとう、大事にするね。ああそうなんだ。そういえばもうすぐユミちゃんの誕生日じゃない。え、そうなの。じゃあ何かプレゼントさせてよ。例えば指輪とかどう。指輪か、嬉しいけどそれはちょっと重いかな。え、どういうこと。ほら、やっぱりそういうのって好きな人からもらいたいっていうか。え、何、誰かそういう人がいるわけ。やだ、違うの、そういうわけじゃないんだけど。ごめんね、気持ちだけもらっておく。あら、こりゃユミちゃんに振られちゃったかな。ごめんね。おい、俺らだってお客さんだぞ。So she figured that shit out. ねえねえ、私の誕生日はどうしてくれるの。え、さあな。じゃあキリュウちゃんからはネックレス、錦山くんからは指輪とか。なんだよそれ、別にいいけどさ。おはよう、キリュウちゃん。疲れてたの？ずいぶん寝たわね。うん。錦はどうした。錦山君ならもうとっくに出かけたわよ。キリュウには負けてられないからなんて言って張り切ってた。そうか。今何時だ。もう4時ね。そろそろ風間さんのところに行かないとダメなんじゃないの。ああ、そうだな。そろそろ行くよ。お前はどうすんだ。うん、少し開店の準備したらお店閉めて外でお茶でも飲んでくるわ。そういえばユミは。一回家に帰ったわ。もう少ししたら買い出し済ませて私と交代でお店に来るけど。そうか。じゃあまた今夜軽く顔を出すよ。わかった、待ってるわね。Where is the exit? There. Ooh, hiccup burps.Pink shit. That's like the second time it's done that with no explanation. Kiryu-san, Kiryu-san. Nanda, Tamura ka. Dou shitan da, omae? Ya, chotto Kiryu-san ni shoukai shita yatsu ga imashite ne. Aoki to iimasu.実はこいつ、俺がいつも情報を流してる雑誌の駆け出し記者なんですわ。雑誌？ええ、スパって言うんですけど、読んだことはあります？
俺が拾った情報を高く買ってくれるんですよ。で、今この町で一番生きがいいのはって聞かれたもんですから、旦那のこと。あんまり変なこと言いふらすなよ。はい、わかりました。今後ともよろしくお願いします。ああ、じゃあまたな。来たか。失礼します。ああ、ご苦労さん。今月分の忍びです。お納めください。おう。また無茶したんじゃないだろうな。いえ、カズマ、お前が無茶すりゃ下の連中は歯止めが効かなくなる。もともと暴れたいってやつらの集まりなんだからな。桐生なら大丈夫ですよ。分別のある男です。それにな、親父だって無駄じゃ登場家一の殺し屋って。柏木すみませんすまんが外してくれ。へい。しかし文字通りの子供だったお前に組を任せる日が来るとはな。おやっさんがいなけりゃ今の俺はありません。感謝しています。おい、そう固くなるな。はい。ひまわりには顔出してるのか。いえ、最近は錦も弓も行ってないみたいです。たまには行ってやれ。あそこの孤児院はお前たちのふるさとみてえなもんだ。おう。失礼します。桐生さんにお電話が。新次さんからです。俺だ。新次です。レーナさんから兄貴に伝えてくれって。今さっき道島組長がユミさんさらっていったんです。ユミか。なんで組長に。詳しくは分かりません。でも錦のおじけもそれ聞いて組長のところに。錦が。で、場所は。劇場の横のビルの組長の事務所です。分かった、すぐに行く。おい、どうした。道島組長が弓を強引に連れ去ったらしいんです。それで錦が一人で弓を助けに。まずいな。組長は気に入った女はどんな手使っても手に入れる人だ。そこに錦山が入っていったら何が起こってもおかしくね。俺、行ってきます。よせ。え、ここでお前まで行ったら三人ともただじゃ済まねえぞ。ここは耐えるんだ。せめて俺が手を回すまでお前は待て。おやっさん、弓と錦は兄弟なんです。俺もだから、今俺が行かねえと。カズマ。奪った金返してもらおうか。悪いな、今急いでるんだ。このままじゃ引き下がれないんでね。腕っぷしのいいやつを雇ったよ。
生きて帰れると思うな。覚悟しやがれ。 Really? In a hurry. Yumi, Nishiki. で逃げろ。何言ってんだ。おめえこそユミ連れて逃げろ。お前がいなくなったら妹はどうなるんだ。次の手術が最後なんだろう。そんな時お前がいねえで誰がいてやるんだ。だからお前はここにいちゃいけねえんだ。でもお前は。Minutes of setup for what I presume is the main story. ふざけるな。俺がやった。
金のことで組長と揉めて。いい加減にしろ。伊達君、もういい。よくはないですよ。奴はこれから組も通って男なんですよ。こんな殺しやるわけねえ。誰かをかばってるんです。これはヤクザの構想だ。誰がやったかは問題じゃない。迅速な事件の解決、それが今求められる全てだ。くそ。刑事さん、俺の持ち物の中に指輪があります。そいつを若頭の風間に渡してくれませんか。申し訳ありませんでしたって伝えてください。虫が良すぎねえか。そりゃ分かってます。約束はしねえぞ。はい。Really good graphics. Okay. It's not time yet, though. 囚人番号1240。面会だ。俺は破門でいいのか、囚人。はい。自分の親殺したんだ。絶縁なんじゃねえのか。東条会士三代目世良会長が破門にすると決めたそうです。どういうことだ。自分にも分かりません。ただ風間のおやっさんがこの破門状を兄貴に渡すようにと。道島組はどうなるんだ。風間のおやっさんが引き継ぐそうです。そうか。時間だ。兄貴、由美さんが行方不明なんです。事件の次の日から由美さん記憶をなくしてたんです。錦のおじきや兄貴のことも。で急に病院から姿を。すいません、風間の親さんには口止めされてたんですけど。おい、時間だ。誰かちゃんと探してるのか。はい、錦のおじきや風間のおやさんが。聞こえんのか。新人、弓を頼むぞ。錦にもそう伝えてくれ。はい、わかりました。てめえなんだその態度は。ああ、そこ何やってるか。なんだよ、なぜこの野郎。うるさい、来い。あれなんだ。ったく物騒でいけねえな。おっと、こちらさんも物騒な面してる。なあ、あんただろ、自分の親分殺したってヤクザ。黙って食ってろ。さすが貫禄だね。堂島の竜、堂島組射程頭補佐桐生一馬。何やってんだよ、お前ら。So the first one was a distraction. 登場会の幹部やったんだ。こんくらい想像してたろ。堂島組長があの世で寂しいとさ。Oh wow, the number's actually changing at the bottom. Thank you.
victory. Any questions? 世羅会長だ。道場界の三代目だよ。なんだと？ The fuck? Yes, save data. Okay. I don't know why it doesn't. Well, I guess because it's in system. But anyway, saving. Be right back. Motherfucker, I can't spell Yakuza. Look at the email. What's the reason of the reason? That guy will definitely give it to me. I can't believe it. That Kiryu の時期が何かの間違いなんじゃないですか？現行犯で逮捕されてんだ。間違いも何もねえだろうが。だが、これから組立ち上げさせて堂島組に貢献してもらおうって時に何勘違いしたか知らねえが、組引っかき回しやがって。組の方は風間の頭がまとめてくれてるからなんとかなりそうだが、頭の頭でどうけじめつける気だ。なんといっても桐生は頭のお気に入りだったんだからな。頭のお気に入りといえば錦山はどうしてるんですか？さあ見てねえが、やつがどうかしたか？いや、せめて捕まったのがあいつだったら話もこんなにこじれねえで済んだのにって思いまして。ちげえね。今からでも茶か持たせて出頭させるか？だから現行犯だっつってんだろうが。その役にも立たねえな。あいつ何のために組にいるんだ？そんな、嘘でしょ？嘘って言ってよ。だって錦山くん言ったじゃない。大丈夫、俺が由美を助けに行くから心配するなって。それなのにどうしてこんなことになっちゃったの？ねえ、錦山くん助けてあげられなかったの？何もできなかったの？どういう意味だ？え？俺が役立たずだって言いたいのか？いや、そんな、お前までそんなこと言うのか！I'm presuming he became an asshole in 10 years. Just guessing. Think so too? Yeah. So, about an hour and a half game to get to the main story. Shokuji, hajime!
囚人番号1240。手紙だ。え？この10年で初めてだな。お前も明日で仮釈放だ。待ってる人間がいるってことか。おやす。Still limping. Damn! Big ass fucking army! Clones! で、三代目、今日は一体何の緊急幹部会で？やつから緊急の議題があるそうだ。お前が？おい、てめえの裁量で幹部会とはどういう了見だ、錦山。直系組長の皆さんがいるこの場で三代目に伺います。東都銀行の貸金庫にあった組の金100億盗まれたってのは本当ですか？100億言うたらお前会長を初めにです。やかましい。おい、今のが下手な作り話やったら縁故やすまん話やで。三代目、その情報どうからだ？関西五代目海連合の寺田です。この件はしっかり裏取って話すつもりだった。ほんなら100億は？ああ。ふざけんな！搭乗会2万5000死に物狂いでかき集めた金や。100億言うたらどんだけの血流れてるか分かったんだよ。島野、てめえ誰に向かって口聞いてんだ？この件は東上会本部預かりにさせてもらう。今日はご苦労だった。おい待てや。そんなんで納得いくか？会長、三代目会長。Yeah, he got his own little family on the back of his friend. Betrayal. 10年。お前のいない10年で、東上界はすっかり変わった。お前を迎えに行くこともできん。錦山のこと、由美のこと、お前と会って話したいことが山ほどある。伝えなければならないことも。スターダストという店がある。その店のオーナーをしている和樹という男に会ってくれ。話は通しておく。風間慎太郎。I think I've been drinking. Realize I haven't talked much this broadcast. Sorry about that.
I find the more I'm into the game, the less I tend to babble. Okay. Kamura, the informant. Maybe we can track him down. ちょっと待て。ん？おお、やっぱりキリュウちゃんやったんか。マジマの兄さん、ご無沙汰してます。この度、出所してまいりました。お前がそろそろ出てくるらしいと聞いてな。こうしてここで張っとってんや。やっぱり俺の勘に狂いはなかったわ。どうして俺を。なにアホなこと抜かしとんねん。約束したやないか。お前を四六時中見張るってな。ああ、そういえばそんなこともありましたね。それやというのにお前と来たら殺しなんぞで10年も無所に入るよって。しゃあないから、俺もお前を追って無所に入ったのかと思ってくれ。So weird. まあ、ええわ。ほな、早速俺と喧嘩しようか。そう来るんじゃねえかと思ってましたが、悪いが、兄さんとここで喧嘩をする理由がない。筋の通らない喧嘩はしないと前にも言ったはずです。理由ならある。何？昔のお前やったらさっきみたいに簡単に背後を取られることもなかったはずや。もし俺がその気やったらお前は死んでたで。ご忠告痛み入るが、それがあんたと喧嘩する理由とどうつながるんだ。今のカムロ町はそのくらい危険ちゅう。平和ボケした方がのんきにぶらつく場所やない。せやから今のお前にこのカムロ町に足を踏み入れる資格があるかどうか俺が試したる言うとんね。俺がその平和ボケしたアホだと。もうそれちゃうちゅんやったらガタガタ言うとらんで力で証明してみせろや。いいだろう。ならばその挑戦受けて立つ。
ass kicked. Alright, that was difficult. First difficult battle. これで分かってやろう。自分がこの10年でどんだけ鈍ってしもうたか。馬力もないテクニックもない。どこにでもおる勤め明けのしがないチンピラ。それが今のお前や。そないな弱さで生き残れるほど今のカムロチはあまないで。くそ。せやけど変わっとらんもんが一つだけある。その目や。何？お前の目はまだ光を失うとらん。お前は必ず昔のように、いや昔以上にごっつい男になれる器や。兄さん、ええか、お前がこの街を歩く限り俺はいつでもどこでもお前を見張っとる。突然喧嘩売られて死にたなかったら、死ぬ気で昔のお前を、堂島の竜を取り戻してみるや。わかった。俺もこのままじゃ終われねえ。あんたを踏み台にして必ず這い上がってみせよう。ほな、期待しとるで、キリュウちゃん。 This dude is so fucking weird. Yeah, fucking notice. But those skills can be regained, but various points to upgrade abilities from the pause menu. You can gain more experience to regain it. Do I have any skills? I have money. Do I have XP? I can't tell. Okay, so I can see that. Where is my... Just, here's how much you have right now. I'm gonna presume I had two, since three would let me do it. Yeah, okay. But where that number is, I don't know. Oh, is that up in the top corner? Maybe it was. Okay. Yes, there was a fight, you asked. Oops, sorry. Yeah.
しょうがないか。おい、あんた見かけねえ面だが何してんだ。お前に関係ないだろ。あるんだよ、それが。おっさんさ、どう見ても普通じゃねえよな。何探り入れに来たんだ。田村ってやつを探してんだ。はあ、田村ってあの情報屋みてえなやつか。さあな、探せばいるんじゃねえか。そうか、じゃあ用はない。じゃあちょっと待てよ、おっさん。なんで田村探してんだよ。ますます怪しいね。ちょっと顔貸してもらうぜ。嫌だと言ったら。じゃあ仕方ねえな。ちょっと痛い目にやってもらうぜ。I'm not getting tired of that one. Maita! What are you doing? I don't know if you're going to be a man. What are you doing? I'm going to be a man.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 今日は殺人事件もあったし、怪しい奴がいたら片っ端から声かけろって。そうなのか。まあいい。ならお前、この辺の情報屋の一人や二人知ってんだ。ええ、まあ今この辺で有名な奴は青木って記者だよ。劇場前の広場に今日もいた。わかった。お前も下手な真似すんじゃねえぞ。はい。Near the theater. Okay, so that's Theater Square. Okay. Where's my health?Okay, health is good. This is, what is this? Restaurant? Still, that motherfucker back his money, don't I? いらっしゃいませ。なんてことだ。ありがとうございました。Have a little snack. If he eats, somebody's gonna steal it from him. Freaking dog.
またな、キルちゃん。So that's what that exclamation point means, okay. Amabaya! Okay. さんですか、道島組の。そうだ、覚えていてくれたか。実は久しぶりに町に帰ってきてな。お勤めご苦労様でした。10年長かったですね。お前、俺が無所に入ったのを知ってたのか。そりゃ当時この町にいた奴らは全員知ってますよ。道島の竜が親殺したってね。一時はその噂で持ちきりでしたよ。そうだったのか。ところで田村のやつはどこに行っちまったんだ。いや、田村さんなら5年前にお亡くなりになりましたよ。え？田村さん、10年前のあの日から桐生さんの事件を追い続けてたんです。絶対に桐生さんは親を殺すような人じゃない。記者でもないのに強引な聞き込みとか繰り返してました。まあ情報を扱う者にとっちゃ当然でかいネタだったんですが、ちょっと田村さんは普通じゃなかったですね。それで5年前突然田村さんが町から消えたんです。そして1週間後海からコンクリート詰めにされた遺体が上がった。多分知りすぎたんでしょう。そんなことが。ええ、俺も田村さんにはこの町のネタを多くもらっていたし、数年間はよく一緒に行動してたんで恩があったんです。それで田村さんの代わりにこの町のネタを集めてやろうって思いましてね。今じゃこうして記者兼情報屋になってるってわけです。で、桐生さん、何か情報が欲しいんじゃないですか。セレナってまだあるのか。セレナですか。ありますよ。10年前と変わらない場所にね。でも今日は営業してませんね。ママのレーナはまだいるのか。ええ、ご健在ですよ。今じゃ馴染みの客が来る時だけ店開けてるみたいです。私も一度だけ田村さんに連れられて飲みに行かせてもらったんですが、いい店ですね。最近この街じゃ珍しくゆっくり酒が楽しめる店ですね。そういえばさっき仕入れの業者が出入りしてたんで、明日は営業するのかもしれません。時間があったら行ってみたらどうですか。他に聞きたいことはありますか。中道通りで何かあったのか。ああ、あの騒ぎですか。正確な情報は分かりませんが、登場会の幹部クラスが中道通りのビルの一室で殺されたらしいです。幹部？ええ、警察もあれだけ来るってことは相当な大物でしょうね。ぶっちゃけ10年前の事件を思い出しますよ。堂島さんが死んだ時もあんな感じでしたからね。誰が殺したんだ。いや、まだそこまでは。でも話によりゃ内部抗争なんじゃないかって言われてますよ。まあ桐生さんがいなくなってからの登場会はいろいろ揉めてましたからね。他に聞きたいことはありますか。スターダスト？ああ、
天下一通りのホストクラブのことですよ。ホストクラブ？ええ、10年前じゃ天下一通りにホストクラブなんてなかったでしょうが、今じゃ裏通りから表通りに進出してきてるんですよ。中でもスターダストは一番人気があるホストクラブなんじゃないですかね。そう、キリュウさんが10年前に通ってたセレナのちょうど向かい側くらいに店はありますよ。行けばすぐに分かります。他に聞きたいことはありますか？そうか、ありがとう、助かったよ。いえ、ああ、今後も田村さんほどじゃないですが、ネタは提供しますんで、いつでも来てください。Hey, thank you, helpful. Alright, so, Theater District. Topology building. Modern Tower. Okay, so now the foods are here.There's a grocery store. There's Serena. And I'm gonna presume that be Stardust. Okay. Can you make a marker? No. Duck! Oh?
shady lady. Attack people? Fucking business? Are we done? Thank you. That's Stardust. Okay, the purple light. Hey! What are you doing? Is there something in the store? Is there something in the store? What? Which company is this? Huh? The company of the Kazuki. We don't have to be able to help anyone. What's the matter? I'm looking for Kazuki. I'm not a person of any company. やげんなよ、俺。一目見りゃわかんだよ。どこどう見たって極道なんだろうが。てめえ、何企んであがる。和樹さんに何しようってんだ。おいおい、別に俺、お前らと喧嘩するために来たんじゃねえんだよ。やげんなよ、俺。ヤクザって言えば何でも片付くと思ってんじゃねえぞ。この街でもな、ヤクザの言いなりにならない。自分の力だけで。 一生懸命生きてる奴らもいるんだよ。少なくとも和樹さんはそうやってのし上がったんだ。てめえらヤクザに和樹さんの邪魔をさせれ。だから俺はヤクザじゃねえって。人の話聞かねえ奴だな。うるさい。俺はこの店命がけで守るんだ。 Yeah!
ユウヤ、何やってんだお前。すいません、カズキさん、このヤクザが。道島のキリュウさんですか。はあ、失礼しました。風間さんから伺ってます。どうぞ中へ。Oh my god. ミスだ。本当に何てお詫びすればよいか。気にしないでくれ。それよりお前、風間のおやっさんとはどんな関係なんだ。ええ、ユウヤ、外してくれるか。はい。風間さんにはこの店開いた時から世話になってます。みかじめも取らず、商売のいろはもわからない俺にいろいろ教えてくれたんです。今この店があるのもあの人のおかげです。そんな風間さんが先日店にいらっしゃったんです。大事な人を迎えたいからこの店を使わせてほしいって。なんか組の方には秘密ということで。そうだったのか。それでおやさんは。先ほど連絡したんですが、例の会長の件で身動きが取れないと。会長の件、何があったのか。ええ、東条会三代目世良会長が殺されたんです。何？昨日の深夜のことです。犯人はまだわからないんですが、ニュースでもさっき。何が起きてるんだ。わかりません。ですが堂島組長が亡くなって10年、今じゃ同じ東条会の組同士が水面下で町の利権食い合いしてるんです。堂島組を引き継いだ直後の風間組は一時期大きな力を持ちました。他の組も手出しができないでいたんですが、数年前内部から裏切って風間組を割った人がいたんです。誰だ。それは。おら、オーナー出さんかい。 The hell? I guess I'm gonna go kick more ass.すみません、キリュウさん。これはこれは、ようやくオーナーさんのお出ましですかい。島野さんのところの方ですね。まあね、うちらちょっと飲ませてもらおうと思っただけやねんけど、そこの兄ちゃんが帰れなんか言うもんやから。てめえら、みかじめ背びりに来たんだろ。いいよ、今日は飲みに来ただけやから。嘘だ。酒飲ませろって言うとるだけやろが。すみません、大事な客人が来てるんです。今日のところはこれで。参ったな、ほんまそんなつもりはなかったんやけどね。和樹さん、何やってんすか。俺はやっぱり納得できません。そんなクソみてえな連中に金払うなんて。ゆうや。クソやと。おいこらガキ、今わしらんことクソ言うたんか。言葉が足らなかったぜ。クソイカだ。なめんなクソガキ。ユウヤ。なんやお前は。カズキ、ユウヤってやつの言う通りだ。こんな奴らに金を渡す必要はねえよ。はい。ふざけとんのかお前ら。おい、店ごとぶっつるぜ。Fight with triple circle. Oh god, that would go after a big gun. The fuck am I? Where is it?
use an yes, I can upgrade abilities. How do I use an item? Stamina. Lady. Thank you.
It's 10:45, so I need to stop for the night anyway. So I guess I will stop there, and I will try this fight again tomorrow after maybe going to the store and buying some fucking stuff, I think. Maybe. I don't know. Where's my last save? 40 minutes ago. Motherfuck. I'm gonna have to try to fight this again. Alright. Yes. Switch to easy difficulty. Yes! Motherfucker. So I'm not losing 45 minutes to play. My wrist is starting to hurt like a motherfucker. God damn. Since I played a game that required that much button pushing. Ooh, my hand is killing me. I remember. You killed the commissioner of Dojima and went to the
これは島野の親父に最高の土産ができたわ。じいさん。田中のおじいさん。シンジ。何やってんだこんなところで。島野組の縄張りじゃねえだろ。次はねえぞ。本当にお久しぶりです。ああ、出世したようだな、シンジ。出世っていうか、キリュウさん、さっきの続きなんですが、風間組を裏切って内部を割った人。ああ。錦山さんなんです。錦だと。関西の五代目近江連合の本部長寺田をバックに、錦山さんはずっと独立の算段してたんです。近江連合。兄貴、俺は今錦山組の射程頭なんです。どういうことなんだ。兄貴、錦のおじきはもう昔のあの人じゃなくなっちまったんです。だから風間のおやさんは心配して組の様子を見張るために俺を錦山組に送ったんです。シンジ、おやさんは俺に話があると言っていた。すぐにでも会えないか。明日は本部で三代目の葬儀が。おやさんもその場を離れることはできません。それに100億の件もあって。何の話だ。東上会の金庫から100億抜かれていたそうなんです。緊急幹部会でその話が出た直後に三代目が殺されました。おやさん、明日は葬儀場にいるんだな。ええ。まさか行く気ですか。でもまた島の組の連中に見つかったら。和樹、言うだけ無駄なんだ、こういう時のこの人は。Okay, I need a save. I can upgrade abilities. Okay. Okay. I think I realize. Okay. It's tiny as fuck. But I think that little green 8 is how many I have. So let's see if that's accurate. Yes, that is what that is. Thank you. Okay. Let's get all our first level shit. Fight against Majima. Okay, so this is the one that I can only learn with fighting that motherfreaking dude. Okay. So. Those are all three. I think everything on the second level is three, which means that's all I can do for now. I can do one of I can do these two real quick. Alright, and now I'm out of XP. Okay. Alright, so that's that. So, I'm in chapter 2. I've played 2 hours, 5 minutes. Okay, that's kind of nice. It did. I finally did a battle, if you're watching, on easy mode. And it switched me back to normal as soon as the battle was done. That is a nice feature. Okay, now, save. Motherfuck.
I pay better attention to that. It's first game in a long time on PS4 that just auto-save everything, so I didn't have to worry about it. All right. So the problem with auto-save. All right. Anyway, that's it for tonight. Catch you guys later. Happy playing. I can't see you. I can't.